悩みの種さアフロヘアにラメラメシャツロンドンブーツにスリーピースリングにピアスにペンダント何をこしたくなしましまパンツカッコマになりたくてカッコマになりきれないカッコマになりきれなきゃそれが悩みの種さカッカッカカッコマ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 エレクトリックベース宇藤冬彦エキュードラムス樋口正之キーボードミッキー吉野